メダルをもらってからしばらく経ってます、経ちますが、変わらずオリンピックでの2位という結果にあまり実感はないですけれども、まあ、2位という結果は嬉しく思います。まだ今シーズン終わっていないので、世界選手権に向けて、今日帰るので、また明日明後日から練習に取り組んでいきたいなと思っていて、今回見つかった課題というのが、羽生結弦選手だったりハビエル・フェルナンデス選手のようなジャンプの完成度の高さというものが僕に一番今足りていないと実感したので、まあ、そういったところを今シーズン世界選手権に向けても取り組むべきところかなと思っています。周りの方の反応はいかがだったでしょうか。まず弟さんはどんな、まず弟とは全く連絡取ってなくて何も来てなくて、多分別に会ったとしても何も言われないと思います。で、まあ、多分家族のみんなはまあ、オリンピックで銀メダルを取ったことよりオリンピックで練習してきたことを出せたということにすごく喜んでいると思いますけど、まだ連絡はありません。というか多分連絡を返さないので連絡が来ないんだと思うんですけど。このオリンピック全体を通して一番印象に残った演技、印象に残ったことがありましたら教えてください。僕が一番やはり印象的で感動したのはネイサン選手のフリーの演技でした。ショートが思うような演技ができなかったけれども、フリーであれだけの点数、あれだけの演技をしたという結果を聞いたときに、今回のオリンピックで一番僕は感動しましたね。今回の結果について僕はすごいあんまり悔しいとは思っていなくて、実力の差が完全に結果に出たと思っていますし、いずれもう少し実力が近くなったらもっと僅差で競い合えるような選手に早くなりたいなと思っていますし、やはりまだまだ僕の実力が羽生選手に劣っていると今回の試合でも改めて実感しました。今首からかけてらっしゃる銀メダルですけれども、日本に帰ったらどなたかにかけてあげたいとか、そのメダルをどのようにこう保存していきたいというか、あったら教えてください。かけたい人がいればみんなかければいいかなと思っています。みんな触りたい人どんどん触ってくださいって感じですし、保存方法にしても、僕はもう本当に家族の方に渡してお任せします。